歩み寄らない傾向があるものの、児童相談所設置加盟費用について満足には程遠いですが、一部整理されたものもあります。そもそも都と区の考え方で大きな隔たりがあることが一番の課題であり、まともにいく基準財政使用額の算定による財源分配が実施されることを期待し続けていますが、近年の表記過程では東京都の固くなる姿勢が変わらないことが難しいかもしれません。単純な引き算で財源不足とはならないと東京都の判断なので、都心部の中でも港区は23区が財政調整交付金の発行付きのない唯一の区です。他の22区では数十億円から1000億円以上という開きのある東京都からの交付金があり、特別区の中でも差が大きくなっています。そこで質問をいたします。これまでも東京都に対し粘り強く主張をされてきておられるとは聞いております。しかし港区は区長をはじめ職員も一丸となって港区の発展に尽力し、また議会や区民、事業者もその姿勢に協力的であります。その段階の結果、他の区とは異なり独立していると判断され、東京都を支える特別区の中で唯一こう普通交付金がないことをどのように感じているのかを伺います。一昨年、特財政調整協議会では配分割合の意見を得、話し合いが中断をしました。昨年、東京都が歩み寄ったとして区への普通交付金配分が 0.1%で22区で17億円を分配されたことになりましたが、普通交付金がもらえない港区には1円も渡されませんでした。協議の争点になっているのは、児童相談所設置費に関する役割分担における財政配分です。23区の中で22区が児童相談所設置に向け動き、そのうち3区ではすでに稼働をしました。港区以外の全ての区が東京都からの財政支援ありきで児童相談所の運営を前提とし、人材育成や配置に苦慮をしております。このような状況の中で、港区は恵まれた幸せな区だと羨ましがられる意見が多い中、港区は港区で港区のための児童相談所の開設と安定的な運営のために必死です。他の区と何ら変わりはありません。東京都の事業をより密着した形で移管し実行するわけですから、港区としては東京都には経費分担を主張をしていただきたいです。都からの補助を受けない児童相談所の運営については港区からした意見も入れないことであります。これまでの東京都の事業以上にきめ細かく必要な子どもに寄り添い、質問を高められる自信がある施設です。施設です。区が責任を負うからには東京都にも負担をしていただく必要があります。港区も確保を持って進めていること、それに伴う特区財政調整の分配の必要性を東京都だけでなく他の国も主張をしていただきたいです。そこで質問をいたします。武井区長には期待されている2つの役割があると思います。1つは普通交付金のない唯一の港区を束ねるものとして、港区が抱える課題を特別区長会として意見に盛り込んでいただく、もう一つは特別区長会の副会長として特別区への財源分配の割合を増やし、港区が普通交付金対象外であることにも異を唱えていただくことです。東京都と特別区の役割分担とそれに伴う財源分配において来月から始まる特財政協議に向け、港区としてどのようなことを主張しているのかを伺います。また協議が長い間中断されている都区の在り方検討委員会の再開を東京都に働きかけていただきたいと思いますが、いかがでしょうか。次に港区基本計画についてです。新しい基本計画の素案が先日示されました。令和3年度から6年間を期間とし、港区が目指す将来像への進みです。区民の暮らしと区内経済が可能な限り早く回復するような支援をはじめ、基本計画より重点課題を増やし、誰もが住みやすく地域に愛着と誇りを持てる街などの実現のため、大きな課題を全庁横断的に進めていくものと期待をしております。平成21年の策定では5つ、平成27年の策定では6つ、そして次期基本計画では7つの重点課題と改定を重ねるごとに社会情勢の変化を踏まえた施策が加えられてきました。今回の策定も新型コロナウイルス感染症による影響で
3億円弱の支出に対し、商品券は月銭が出ないため、利用に伴って区内商店街の取り扱い店舗には少なくとも10億円以上のお金が動くことから、支出金額の3倍以上の経済効果があり、このスキームは本当によく出られた地域経済活性化です。港区基本計画素案の政策11には、政策を目指す方向性に、計画期間の前半では総合的な支援を集中的に強化し、区内経済の再生を図ります。あり、大変力強く感じました。私たち自民党議員団としても、毎回の定例会で取り上げているように、ぜひとも区内経済対策をさらに強化をしていただきたいと思います。来年度以降、区民税収入は大幅に減少と、しかしそれに議論にはならないのであります。区内経済対策は矢継ぎ早に集中的に実施することによって効果を発揮します。先月発売の16円分のプレミアム付き区内共通商品券について、これまでに得ることが難しかった効果がありました。区内外のたくさんの方にスマイル商品券の存在を知っていただくこと、そして取り扱い店舗に名乗りを上げていた商店街加盟店が増えたことです。この商品券発行支援事業がどれだけの影響を与え、心の支えとなったか、商店街加盟店の一員としてもご利用にお礼を申し上げます。そして同時に、身分証明書不要で購入が可能だったこと、また日本全国どこからでも応募が可能だったことに厳しいご意見もいただきました。結果としてたくさんの方に応募いただき、抽選倍率は 2.5 倍でした。そしてこれまでと変わらずに、区内在住、在勤者からの応募が大半を占めたのではないかと推測をしております。新たな10億円分の発行支援が先週発表に入りました。今度は区民向けとされ、こちらにも大きな期待をしています。お近くの商店街、いつものお店で、気になるお店で、たくさんの区民の方に商店の応援をしていただきたいという正直な気持ちです。そこで質問をいたします。このように解決しなければならない課題がいくつかある中で、単純に自我が改善できるというものではありません。しかし、ぜひとも改善を図りながら、引き続きの商店街支援、ひいては区内経済の再生につなげていただきたいと思いますが、商店続きまして、港区立産業振興センターについてです。港区立産業振興センターが入る市が5丁目複合施設の愛称が決まったそうです。福田の辻という立地の名称に加え、スコアには広場とか人々が集うといった意味もあることから、産業振興センターと三田図書館が入るこの施設の名称が福田の辻スコアというのは大変親しみやすく覚えやすいものです。産業振興センターが令和4年4月に開設されるとき、世の中はどのような状況に置かれているのか現時点ではありませんが、この施設には産業団体や商業団体からも多くの期待が寄せられています。我が会社としての産業振興、観光振興に関するワンストップのサービスを提供する区内の拠点として設計させていただきたいと思います。産業振興に関する個別計画である第4次産業振興プランの素案では、目標として
関して ICT オンデマンド活用についてです。東の予防層においても1人1台のタブレット端末の準備が進みました。ICT 活用による教育の基本はハードとソフトです。緊急事態宣言下の休校中に教職員やたくさんの先生方の協力で港のティーチャーズチャンネルがありました。また提携した事業者提供の教育資材を使用することもでき、港区はオンデマンド教材の基礎の試験に確立してきたのではないかと思いますが、
由として経済的余裕、就労事情、そして住宅環境を作っていきます。自らの国に置き換えて考えてみても、やはり住宅環境、住宅事情は避けることができない問題であり、公共としても養育する際に子ども1人当たり少なくとも10程度、年齢に応じてできれば1人あると望ましいというふうにされているようです。そこで質問をいたします。今後、港区が里親申請の窓口となり、家庭調査
はキーワードが3つありました。職員の業務の効率化、働きやすい職場作り、そして職員サービスの向上です。RPA の対象業務の拡大に伴い、業務によっては手作業から機械化に変わることで、注力すべき時間の削減については十分な効果があったと認識をしています。しかし、職員が本来やるべき業務に時間を作りやすくする趣旨も含まれていたと思いますが、時間に余裕がある
日の